はい、こんばんは、高菜です。今回ですね、ゼックスの合意の方から、全開リープを解説していこうかなというふうに思います。14対12ということで、こちら側のですね圧倒的な勝利と、いった形にはなったんですが、早速見ていきましょう。まずですね、相手がですね、今回ブラックシープということで、あまり聞いたことがないクランなんですが、意外とですね、なんか見たことないような配置も、あったりしたので、そうですね、防衛にも少し、いろいろ考えてはいるクランだったのかなというふうにも思うんですが、しっかり14点取れているんで、こちら側としては、あまり関係なかったかなというふうな、形ですね。はい。で、まずですね、編成がクイヒーライダーといった形なんですが、そうですね、まずですね、サイドカットをして、クイヒーをタウンホールに、誘導していきます。で、ここですね、エアスイートが吹かれるんですが、シングル IT がありますんで、一回ね、フリーズなりインビジを焚かなきゃいけないんですけど、まず最初にインビジを焚いていきます。フリーズを焚いてしまうと、これ援軍が出てきてしまうんで、先にインビジを焚いて、そうですね、タウンホールとシングルをこのような形で、壊してから援軍と当たるような、方法をとっています。援軍にフリーズを打って、シングル IT を先に叩かせるっていうのも、かなりいいテクニックだったかなというふうに思います。で、お伝送がね、このような形で、エアスイと一緒にあるので、ちょっとクイヒーとしては面倒くさい形にはなっているんですけれども、しっかりレイジを打って、最悪やばければクロークを打ってしまえば問題ないと。ここですね、アチャクイと当たるんで、ここはクロークやむなしですね。はい。で、9時にですね、ババキンを出していくんですけど、ここテスラがありそうだなということでね、事前に話をしていたんで、リクオデンとロイちゃんを両方つけていくといった、形ですね。はい。で、この時点で、両ヒーローを処理することができていますんで、ライダーを出すときにですね、オデンとストライカートームですね、これ打たなくていいんで、ライダーですね、このようにイーグル側から、オデンはつけずに出していくと、後からスイッチすれば、理想ではあるんですけども、そうですね、ババキンが、いるんで、オデンは殺されてしまいそうではあるんですが、このままですね、もうイーグル砲さえ壊してしまえば、ライダーがですね、もう止まらないかなと、言った形ではありますね。で、ボマーがですね、まだこの時点で残っていますんで、投石のタゲ取りですね。はい。で、あとはですね、フリーズとレイジがさらに2枚ありますんで、もう止めようがないですよね。はい。で、やっぱりですね、クイヒーライダーとか、最近流行りの、今回違うんですけど、ディガホグとかでは、クイヒーでやっぱりタウンホールをどうしても、壊したいような場面が多くて、もちろんね、タウンホールを壊さなくても全開取れるパターンもあるんですけども、タウンホールをね、狙っていく場合が多いので、レイジ、少ないレイジでね、の枚数でタウンホールを壊して援軍処理もできてってなると、かなりね、見やすくなってきますんで、適している編成だったかなというふうに思います。続いて、天才ラバルですね。こちらですね、まずですね、スーサイドパートなんですけども、ロイちゃんと、投石のとこですね、こういう組み合わせって大体、テスラと、スケルトン対応みたいな感じで置いてあるんですけども、今回ですねフリーズを1枚、使っていくことによって処理できましたね。はい。何も使わなかった場合はやっぱりちょっとね、厳しそうだったかなというふうにも思うんですが、あまり関係なくですね。はい。でこっからですねタウンホールをヒーローで狙っていくと。で、天才を打ちながら、そうですね、タウンホールまで見ていくんですが、ロイちゃんはですね、タウンホールの裏のシングル IT を落とすような形で、使っていくと。はい。で、この段階でですね、クロークでタウンホールを壊してしまうと。で、ロイちゃんのですね、能力を先に投げておいて、スケが出てくるんですが、ここはですね、インビジを使って対応していきます。で援軍が、ラバストといった形なんですが、ここですね、ロイちゃんで、今回ですね、たまたまいい感じでですね、ストライカーまで処理することができたんですけども、もしですね、ストライカーが残ってしまった場合は、ガゴでですね、今、9時に弊社とかあるんですけど、この辺に寄せて、先に、ガゴとかだけ、ガゴで、ストライカーとかを処理すれば、そうですね、ラバー関係なく、いい感じになるかなというふうな形ですね。はい。で、ソラなんですけど、イーグル砲の方から始めていくと、ババキンがいて、ストライカーが投げれないので、クイーン処理を初手でするといった名目で、10時からラバル展開をしていくと。で、そうした場合、イーグル砲にバルーンが結構めった打ちにされるんですけども、このような形で、エアスイートイーグル砲にフリーズを打つことが今回ね、できますんで、ここですね、最後にね、フリーズを打っておけば、ここですね、あんまりね、影響を受けることがないかなと。
った形で、まあ、今回ですね、まあ、ボマーもですねまだ生き残っていますんで、かなり余裕がある、ソーラー回しができているのかなと、いうふうに思います。はい、であとはですね、まあ、アーチャーとかでラバーを寄せていけば、まあ、全然問題ないかなといったところですね。はい、で、まあ、あとは回収だけですね。うん、でやっぱり天才ラバーでもですね、まあ何ですかね、一番強い戦術とかではないんですけども、結構ね真ん中だけ天才すれば見える配置とかもねあるんで、まあ、万能ではないんですけども、いける配置もね最近は結構多いかなというふうに思うんで、まあ興味ある方はやっていただければなというふうに思います。続いてですね、こちら天才ドラなんですけども、今日一番良かったアタックがこちらだと僕は思っているんで、ぜひですね注目してみていただきたいんですけど、まあ、まずは天才ですね。まあ、ここまでは結構普通にね思いつきそうなことなんですけれども、この対空砲がねカットできないと、こうボーラーでカットしながら、そうですね、このイーグル砲を狙っていくと、でイーグル砲をまあ一見ヒーローとかで狙っていくのかなと思いきや、こうライダーを使っていくんですね。はい、でこのライダーの使い方がめちゃくちゃうまいんですよ。でこのライダーだけで、まあ、イーグル砲が折れそうなのが結構わかりますよね。でこのライダーでイーグル砲を狙われる、場合って、まあやっぱりエア水がねめっちゃ手前にあってイーグル砲に吹かれてたり、あと援軍出てきたり、あと対空クロスとか対空砲とかあると、まあ、ヒーローとかいると狙えないんですけど、今回はそういった、施設がないので、まあ、ライダーで単独で狙えると。で黒風船とかが仮にあったとしても1個じゃ全然倒せないので、ライダーってね、はい、HP が多いので、なので、まあ、このような形で、ライダーだけで、折ることができると。ライダーだけでイーグル砲を最初に折られていると、まあ、ヒーロー本来イーグル砲に使うべきところを別のところに使えますんで、まあ、このようにですね、大幅なアド取りができますね。はい、で、まあ、ホールさえ裏凸通ってしまえば、あとはですね、まあ、真ん中を押し切って、あとね、ロイチャー回してね回収するだけですね。はい、まあ、もう入りのところで今回の、一歩に関してはもう勝負ありかなといった形で、まあ、ここからもう2倍速で飛ばしていくんですけれども、まあ、かなり勝負ありといった形でもう、圧倒的な全開ですね。これですね非常に分かったですね。はい、やっぱりイーグル砲にも、まあ、対空施設とかしっかり置いて、まあ、もうちょっとね守っていくような形を作っていかないと、まあ、こういったねライダーだけで削られるといったテクニックを使われてしまうので、はい、まあ、このねテクニックね使える場面も結構多いかなと思うんで、まあ、もしよければ参考にしていただければなというふうに思います。で最後のリップなんですけど、まあ、これですねスーサイドラバルですね。まあ、これですね、まあ、あんまり綺麗な攻めではなかったんで、まあ、正直、まあ、乗せなくてもいいかなといった形なんですけども、まあ、この位置ですね、まあ、ちょっとね食い引き系の攻めだとねすごい難しいんですよね。あのタウンホールの裏にシングル IT とかがある関係で、まあ、城とかの位置もまあまあいい位置なので、まあ、食い引きだとちょっと難しくて、うん、まあ、どうしようかなといったところで、まあ、タウンホールはね逆にね、城がねあのタウンのね近くにないせいで、まあ、タウンをヒーローで見ることができると、言った形で、タウンをまずヒーローで見ていきます。で、ロイちゃんはですねこの、投石をこのエア水まで見れればいいかなと、言ったところで、はい、だまあ援軍ラバーに捕まっているんですが、アイゴレが、到着したタイミングでインビジを打てばこういう風に、エア水まで見ることができますね。はい、でここからまあラバールスタートなんですけども、この投石がですね孤立投石がね残っているじゃないですか。でここにねボマを向かわせないとちょっと厳しいんですよ。でここからこの投石がですね、はい、この対空を壊した後に、ボマがあー行かないとまあいった形で、ボマが、残念ながらまあ、ウィズトの方に来てしまってですね、まあ、慌ててヘイスト打つんですけども、まあ、結局テスラとかが生えているんで、まあ、全部ですねイーグルホーンとかに向かってきちゃって、まあ、これ困ったなと、いった形で、まあ、一応残りのラバルを展開していくんですが、スケルトの呪文を見捨てしまって、まあ、ちょっと難解な形になってますよね。はい、で、まあ、一応ね残りの呪文とかをね、使って、まあ、やってはいくんですが、まあ、そうですね投石がですねこのどうしてもね永久に残ってしまって、まあ、非常にいやらしい形にはなっています。で、まあ、ちょっとね、事故った場合って、トームをね、なるべく最後まで温存すれば、まあ、結構全開狙えるパターンもありまして、はい。まあ、この段階で呪文がもうないんですけども、残ったバルーンが、まあ、タイミングよく分かれていけば、まあ、そうですね、まあ、投石まで壊せるかなと。うん。で、まあ、赤風船も回収できていないんで、まあ、こっから赤風船をね、いっぱい吸ってしまって、バルーンが結構落とされてしまうんですけども、まあ、オールとおでんがまあ強いということで、まあ、なんとかですね、前回と。はい。まあ、そうですね、ボマーの目測を誤った上に、何ですかね、
クイーン処理もねスケルトン1枚ミスってるんで、あれなんですが、まあなんとか、リカバリーして押し切って前回と、まあね少し綺麗な形じゃなかったんですが、まあ、今回もですね、まあ、いつも言ってる通り14点以上取りましょうと言ってるところをね目標クリアできているんで、まあ全体的にはね、いい対戦だったかなというふうに思います。はい、まあ、引き続きですね、ゼクスのね 5V の方の対戦もですね、お送りしていければと思いますので、今後もですねご視聴よろしくお願いいたします。本日は、ここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。